後雨予報なんですけどね。風が吹くとどんぐりが落ちてくる音がしています。こんなキャンプシーズンなんですけど、贅沢なことに乾燥です。ちょっとつまみを今から仕込んでおきます。ネギをみじん切りにします。よいしょと。でこれを
よいしょ。で炙ったマグロも入れて、よいしょ。よいしょと。ここにごま油、つってっかな、これね、ごま油、そしてでめんつゆ、だしを使います。そして本当は一味なんですけど、今日は、韓国一味と、まず、細かい方、それからちょっと粗めのやつも入れて、両方。よいしょ。でよく揉んでですね、もうちょっとめんつゆ入れるかな。よいしょ。まあこんな感じですね。そしたらちょっとクーラーバッグの中で寝かしておきます。ちょっとこれから雨が降ってきそうなんで、その前に一風呂浴びたいというふうに思います。多分近道あると思うんですけどね、素直に道沿いに行きたいと思います。先日来た時はこんなんなかったですよね。なんか
イトアップされるんですかね。いやー、なんか雨雲が近づいてきてますね。なんか雷鳴ってます。お風呂に入っている間に激しい通り雨があったみたいですけど、きっとまた来ると思いますので、急いでテントに戻りたいと思います。ここが、風呂からの中間地点で、こう上がってきて、あとこんだけ上がんなきゃいけないんですけどね、もう息切れてます。沈む夕日を背に、看板がね照らされてますね。雲の合間に日が沈んでいきます。で土地を上げよう。
焼けすぎてるね。焦げまくっちゃいました。よいしょよいしょ。薬味準備しとけばよかったんですけどね。ちょっと思いついた薬味をこれから準備します。ネギをみじん切りにして、でここにさっきのソースをえらいことやばいやばいやばい、焚き火の火が当たってしまった。これを今のネギの中にネギと合わせていただきます。よいしょと。
今日はキリンで統一、ちょっとね、今度はキリンのクラシックラガーですね。よいしょ。よいしょ。じゃあ乾杯。ちょっといただきますか。うん。いつもうちで食べるときは缶ずりだけで食べたりするんですけど、ネギ入れるとうまいっすね。うん。今17度ですけど、ちょっと焚き火の火が落ちると風が冷たく感じるようになりますね。うん。ああ、美味しい。